い、ゆるかチャンネルのショーです。ウシです。さあ、今回の動画なんですけど、こちらの清水崎というところにやってきました。熊本県は村の山奥に清水滝と呼ばれる場所があります。ここは新興宗教団体の教祖が修行をし、悟りを開いた地と言われています。それでは出発したいと思います。パチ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 。とりあえずここからは車両は入れませんので、歩きですね。足元気をつけてください。お寒い。はい、やっぱり滝が近くにあるんで、温度が低いんじゃないんですよ。じゃあ清水崎が右ですね。でこの先がもっと危険ですからね。あ、釣り橋？工事用のやつで組み立てられとる道。崩れんよね。気をつけていきましょう。ちょっと穴が開いてて怖い。いや怖いよマジで。ちょ大丈夫これ。すごっ。あ、出てきた。正面正面。マジで。あ、やば。これ結構なんかドキドキするね。うわ、すげえ。ガネーシャかな。ここはもともと、とある新興宗教の元になった人が修行した場所らしいんですよ。いや、これめったにこんとかも多分一生こんよね。あそこ見えますか？はい、鬼。はい。なんで赤鬼で買いませんけど。方角的なものに確か。こっちの奥に滝があるみたいな。もう行けんかな。まあ行けんことはないけど、気をつけないと危ないかな。あ、滝。そこで滝行かなんかするわけ？で、イカとか？正面ですね、正面。はい。あそこ見てください。竜の口から出てます。うわ、怖えね、こっちなんかね。こうなんか水の方が怖い、ちょっと。やばい、なんか。何かいた。ホラー穴があるんだって。あ、本来多分まだあると思うんだけど、もう中にやっぱりなんか祀ってあるらしいよ。まあこんな感じですね。では戻りましょうか。はい。あ、こっちから菩薩様取れるよ。なんかバチ当たりそうでちょっと怖いよね。まあ別にあのバカにしたりとかしてるわけじゃないんで。そうよね。じゃあ足元気をつけて戻りましょう。はい、戻ってきました。いやー、なかなかのとこでしたね。道すごかったな。行くまでが怖かったです。あの場所に着いてからは怖いっていうよりかは不思議な感じがしましたね。
なんだこれって思うようなのもあったんですけど、特に怖いっていうわけではありませんでした。日中の方がですね、もう少しはっきりといろいろ分かったんじゃないかなと思います。いやー、すごかった。ということで今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。